疲れ様です。美容させていただいておりますナシゴレンです。今回は仕事終わりにね、営業終わりに撮らさせていただいてるんですけど、今回はお客様のビフォーアフターをねご紹介させていただこうと思うんですけど、もう10年以上来てくださってるお客様で、月に1回ね来てくださってるんですけど、今回はいつもはカラーとカットとヘッドスパのけど、今回は梅雨なんで今だからストレートの方多いんですけど、その方もねストレートとカラーとカットスパみたいなね感じでしてくださったんですけど、ちょっとねビフォーアフターのご紹介もいいかなと思ってご紹介させていただきますね。きついんですよね。ですよね。マジで変わりすぎるぐらい変わる。ね。広がるんですよね。こういうちょうど湿気が多いね。ですよね。感じでね、ちょっと営業時間だったんであまり長くね取りにくかったんですけど、他にもねちょっと一人お客様がねいらっしゃったので、早く取らにゃいけみたいな感じでちょっと勝手にね思っちゃって、ちょっと急いで取った感じなんですけど、今回はねそのお客様はねストレートとカットとカラーとスパでねさせていただいたんですけどね、ストレートね今の時期多いんですけど、もう皆さんねよく何時間も座ってね我慢してくれとってだなって思います。私ね美容院で1時間半以上おれん人なんで、皆さんすごいなっていう感じですね。私がたまにねその美容院、何年も行ってないですけど、前はねたまにはよその美容院で年間みたいなね感じで行くのに1時間半以上かかるメニューがねできなかったんですよね。なんかね普段立ち仕事なんでしんどいんですよね、ずっと座っとくのが。なんかねちょっと早く帰りたいって思っちゃうんですよね。もうなるべくねもう私も、早くねお客様ねがね帰れるようにねさせてはいただいてるんですけど、どうしてもね4時間半から5時間はかかるんですよね、ストレートとかラとかって言ったらね、髪が多いとかねかかりにくいとか、いろんなね髪質の方がいらっしゃいますのでね、ビーフアフターちょっとねご紹介できたら楽しいかなと思ってねさせていただいたんですけど、なんかやっぱりこう改めて見るとね、画像で見ると全然違いますね。やっぱり違うなって感じですね。こんな感じでたまにねビフォーアフターご紹介できたらなって思ってますので、ね、もしかしたらねこれをご覧のお客様いらっしゃいましたら撮らさせてくださいって言うかもしれないですでもねその時は嫌だったら断ってくださいね無理にとは言わないですからね。お顔は撮らないですので、お顔は映さないようにしますのでね。はい、ねここまでね見ていただいてありがとう